どうもお世話になっておりますアムロのガンプラ製作です。機動戦士ガンダム MSV より144分の1 MS14B ゲルググジョニーライデン小作機です。発売は1984年9月で定価が800円ですね。早速開封します。100分の1スケールの、ガンダムフルアーマータイプの時と同様に解説付きのカードが入ってますね。一方で説明書が、簡素な白黒のものとなっていて、今回はランナーが3枚、一つ一つのパーツも細かくですね、パーツ点数は多めという印象があります。デカールも付属していますね。はい、それでは組み立てていこうと思います。今回のキット144分の1 MS14B ゲルググジョニーライデン小作機については、これより以前に発売されております144分の1 MS14C ゲルググキャノン1983年の6月発売のキットに、ジョニーライデン小作機用のランナーが追加されたものだと思われます。ゲルググキャノン用の装備であるビームキャノンパックであったり、頭部や三連装のミサイルランチャーなどのパーツが付属していて、説明書にもそれらの組み立て順が掲載されています。はい、このキットはジョニーライデン小作機ではあるんですが、それぞれの余剰パーツは自分で自由に選択して取り付けてくださいという、かなりね自由な説明になっています。余剰パーツというよりはオプションパーツという位置づけなのかもしれません。ユーザーの好みで自由な形に、自由な完成形に組み立ててくださいというスタンスのようです。特に、ゲルググキャノンとして組み立てる場合はこのパーツを選択してくださいとの説明もありませんし、コンパチであることを売りにしている感じもありません。パッケージのサイドにオプションアーマー付きという一文が記載されてはいますが、アピールは皆無ですね。一応ノーマルなゲルググ、高機動型にゲルググキャノン、そして、それらを組み合わせたオリジナルのゲルググなど、様々なバリエーションへの組み立てが可能なようです。はい、それではですね、キット付属の解説を部分的に抜粋して読み上げようと思います。ジオン軍は MS-06R2 高機動型ザク R2 型から得たデータにより、次期主力モビルスーツ MS-11 後のゲルググの開発に着手した。 MS-11 の目指す性能は連邦軍の RX スーツに見る性能を踏襲するところが大きい。そして第一の目標はビーム兵器の標準装備であった。MS-11 は他の宇宙専用特殊モビルスーツにナンバーを移すため MS-14 と名称を変更されたということですね。ナンバーを移すためにとありましたが、ゲルググの開発遅延などから MS-11 は、そのナンバーをね、アクトザクに譲られています。はい、引き続き読み上げますね。ジオン軍はニュータイプパイロットの明確化に伴い、少数精鋭により、最大限の戦果を得るためエース部隊の編成を計画した。この計画を具現化するために完成した MS-14、ゲルググの初期生産型24機にパイロットに応じた、チューニングが施された。このチューニングには増速用ブースターと、ビームキャノンパックがあり、前者が高機動型 MS-14B であり、後者が重火器支援型 MS-14C である。この2タイプは限定数として承認され生産された。召喚されたエースパイロット31名は機関キマイラ、ザンジバル級を中心に主に、コレヒドールの暗礁空域で実動テストを繰り返した。その中にはジョニー・ライデン少佐をはじめとしてトーマス・クルツ中尉、J ・サカイ・タイらがいた。中でも赤と黒に塗り分けられたジョニー・ライデンの MS-14B の活躍は目覚ましかった。はい、ということです。
今回の解説ではですね、ジョニー・ライデン少佐について深くは掘り下げていないようですね。はい、ということで組み立てが完了しました。世間一般のゲルググというねキットの評価というのが、高いのか低いのかよく知らないものでして、今回もね組み立てにあたってネットでちょこちょこと調べて、いましたらですね、ゲルググキットに当たりなしという言葉も、目にしました。この MSV のゲルググを見る限り、バックパックの精密さだったり、肘のね球体関節や蛇腹になった肩の関節といった部分の造形、あとねプロポーションなんかも含めて、そんなにひどいものには私の目には見えないんですが、世間一般の評価というのはどういうものなんでしょうね。はい、とにかく私は知識不足なので、一応ね簡単な下調べだけはして動画にはしてますけども、当時のことだったり今現在の評価などご存知な方はね、ご意見などお聞かせいただけるとありがたいなと思います。ご覧いただいているものが武装類付属品ということで、ボリュームが満点ですね。ロケットランチャーについては両手持ちが可能となっています。ミドルサイズというかね、サイズ感も独特で面白いですね。はい、その他の基本的な武装になりますね。ビームライフル、バズーカ、ビームなぎなた、シールドとなっていまして、ビームライフルとビームなぎなたは背部にマウントが可能です。シールドの方もバックパックを外せば背部にマウントができて、マウント用のジョイントパーツも付属しています。はい、こちらがオプション類ですね。ゲルググキャノン用の余剰パーツと言っても良いと思いますが、ビームキャノンパックや頭部、三連装のミサイルランチャー、バックラーシールドなどがありますね。頭部以外に関しては差し替えが可能という感じではあるんですが、実質接着固定しないことには保持できない、成立しないので、差し替えで遊ぶような方がいらっしゃるのか分かりませんが、接着剤を使わずに差し替えを成立させるためには、ピンとダボをある程度調整する必要はあると思います。はい、可動についてはご覧の通りですね、必要最低限は動くといった感じです。肘や膝の関節は、ほぼ曲がらないと言っても、過言ではないと思います。ただね、武器の両手持ちができる柔軟性はありますね。はい、ということで機動戦士ガンダム MSV より、144/1MS14B ゲルググ、ジョニー・ライデン少佐機の組み立てとレビューでした。それでは失礼いたします。どうもありがとうございました。